全然映ってなかった。ここしか映ってない、うん。できた。きれい。
これなんだ、タコ、え、タコではない、雪見大福あと1個、チョコ最高、ほら、あと1個お願いします。あからやるって言っていた私の一軍コスメのご紹介をしていこうと思います。最近動画のコメントでもしてほしいっていうお声をいただいたので、
すぐ撮ってます。いつも遅くなってすいません。はい、で早速ご紹介していきます。まずこれリップはいつも入ってないんですけど、基本的にもう普段するメイクも旅行行く時も、もうこれをこっから出して持ってって使ってます。はい、これはもうジュルシのちっちゃいポーチ、薄くて本当にかさばらないので旅行の時はおすすめです。で私の動画を昔から知ってくださっている方はわかるかなと思うんですけど、もともと超コスメオタクでめっちゃ持ってたんですけど、まあ断捨離をして、まあ、そこからもうコスメ欲がなくなったので、メイクもめちゃくちゃ削って削って削りまくってコスメの量になってます。なので本当最低限のものしかないんですけど、参考になるか分かりませんが見てくださると嬉しいです。じゃあまずお化粧順にご紹介しようかな。私はまず下地を塗るんですけど、これ下地っていうより、これは石器製の日焼け止めミルクなんですけど、私はこれを下地としてもう年中塗ってます。私はこれ3個目ぐらいです。で下地はつけず、私ファンデーションもつけないんですよ。まあ肌汚いんですけど、つけちゃうと余計、私は混合肌で乾燥するところはすんごい乾燥して、塗っちゃうと余計肌が汚く見えちゃうので塗らないって感じです。はい、なのでこれ塗ったら、コンシーラーは今までナーズ使ってたんですけど、ナーズが切れちゃって、シピシピのポイントコンシーラーでニキビちょんちょんって消したりしてます。この次がナーズのライトリフレクティングセッティングパウダープレスト N ってやつを使ってます。これめちゃくちゃ汚くて見せれないんですけど、めっちゃ底見してます。こんな感じ、うわ汚い。はい、こんな感じで、でこれ終わったら私は眉毛に移って、眉毛がまずペンシルセザンヌの、これ相当有名だと思うんですけど、超細いアイブロウの03番ナチュラルブラウン でパウダーがまた同じセザンヌのアイブロウパウダーの01キャメルに、ペンシルたちはブラシはちょっといいもの、フーミーの2000円ぐらいするこの太めのアイブロウと、これはもうどっかで買った100均のスクリューブラシ、はい、ピンクで一応揃えてます。で眉毛を作って、次にアイメイクなんですけど、アイメイクがまあ基本的にこの 3C のマルチアイズパレットのオーバーテイクを使ってるんですけど、これねちょっと一回落として、友達が落としたんですけど割れちゃって、このスポンジを挟んでるんですけど、こんな感じで底見えもしてる色味あります。これがメインで、で最近はもう秋冬になってきたんで、マットのオレンジメイクをちょっとするようになって、最近はクリオの、これ人気だと思うんですけど、02番のパレットを使ってオレンジメイクする時もあります。その時はここの2色マットの2色のみ使います。次に涙袋がまたこのシピシピのコンシーラーを目にちょちょちょいって塗って、でその上からこれ2代目なんですけど、これ超気に入りで、マジョリカマジョルカのシャドウカスタマイズアイシャドウの BE286、 これ多分めっちゃ前に TWICE とか少女時代のメイクさんが使ってるっていうので多分バズって、私もそこからもずっと使ってるんですけど、はい、お気に入りです。はい、まつげはまつげパーマしてるのでビオラは持っていかず、マスカラがウズのモテマスカラの8ブラックですねを使ってます。マスカラがすごいつきやすいタイプで、いろいろ試してきたんですけど、これが一番つかないです。はい、本当に目の下が黒くならないので、つきやすいって方は一回これ買ってみてほしいです。はい、最後リップはアディクションのザマットリップリキッド010を使ってます。これはもう本当私のザ好きなオレンジブラウンっていうカラーです。で今までは多分ナーズの使ってたんですけど、それがついになくなっちゃって、で買おうかと思ったんですけど、まあ、こっちも色味、まあ、違うんですけど、まあ、似たような色味で、これも好きなのでこれを使ってからナーズを買おうかなって考えてます。でしかも両方とも同じ友達から誕生日プレゼントでいただいたものなので、使い切ってから買おうかなって思ってます。はい、私の一軍コスメのご紹介を終わろうと思います。はい、ちょっとパパッと終わっちゃったんですけど、少しでも参考になれば嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。 I wanna let you in to my colored world tonight, as beautiful as it seems, I wish you were black and white.
wanna let you in, where the chemicals collide and every emotion flares, lighting the